私はかなり具体的個別的になりますけれども、食の問題ですね、私たちの食卓がどうなるかという、そういう問題でお話ししていきたいと思います。でこれTPP、最初に内田さんの方からお話がありました秘密交渉なものですから、何が話されてるか分からないというところがあるんですけども、私がお話ししたいのは、これまでグローバル化の中で何が起きてきたのかで、それから、今いわゆるアメリカが日本に対して何を要求してきているのか、そういうところから TPP がですね、日本が参加した場合にどういう問題が起きるだろうか、こういうところをですね、少し私の推測も含めてお話ししていきたいと思います。でこの間グローバル化の中で食の安全っていうのはずっと脅かされてきたわけですけど、なんていうんですか、食品偽装事件っていうのが繰り返し起きてきてるんですね。2002年には雪印食品事件とか日本ハム事件とか起きました。2007年には白い恋人、赤福千葉吉兆とかいろんな事件が起きました。で2013年から14年にかけて一流ホテルデパートなどに拡大したわけですね。で食品表示偽装が、こういうふうに5、6年といいますかごとにこういう事件っていうのが起きておりまして、ですから次に発生するのは大体18年か19年頃に起きますので、皆さん監視を怠りなくということでですね、ということでなぜこういう事件が起きるんだろうか。で一つですね、冷凍食品のアプリフーズ事件というのが去年起きましたけれども、これを例にちょっとお話ししていきたいと思います。覚えておられますかね。冷凍食品、群馬県の大泉町というところにあります冷凍食品企業がですね、中に農薬が混入されたという事件なんでありますけど、でこの事件を見てですね、非常に感じたのは、以前ちょうどですね、2007年のこの白い恋人などの事件が起きた時に、ミートホープ事件とか中国産毒餃子事件というのが起きました。で特にこの中国産毒餃子事件とあまりにも構造が似てるんでですね、私びっくりしました。でどういうふうに構造が似てるかといいますと、もちろん冷凍食品の中に農薬が混入されたということもさることながらですね、労働現場がですね、あまりにもひどい状況に陥ってたっていうところが共通なんですね。で中国産毒餃子事件は覚えておられる方もおられると思うんですけども、中国の天陽食品っていうところでですね作られました餃子ですね、この中に農薬が混入されてたっていう事件なんですけども、日本でもだいぶ中毒の患者さんが生じましたけれども、なんであんな事件が起きたか。私まず餃子40個入ってるんですね。で40個入って380円なんですよ。でこの値段の安さに私はびっくりしたわけですね、まず。でということは中国で働いている方っていうのは相当安い賃金で働いてるだろうなって思いまして、それで調べましたら大体時間給が20円から30円ぐらいなんです。中国でも今はもう何ていうんですか、日本で爆買いなんていう話がありますけれども、すごいやっぱり高所得者の人が増えておりますけど、あまりにも安いんでびっくりしました。でこういう実は中国で低賃金労働を支えているというのはやっぱり圧倒的に農民なんですね。で農家というのはですね、日本もそうですけども本当にひどい目に遭ってるわけですけども、そういう非常に安い賃金のところですから相当欲求不満が溜まってるだろうなと思いました。その欲求不満が餃子に毒を入れるような事件につながっていったんじゃないかっていうのが私の推測だったんですけども、今回の大泉町、群馬県で起きた事件も全く同じなんですね。で大泉町というのはご存知の方多いと思うんですけど、そこは外国人労働者がたくさんいる町でありまして、そこのためにこの企業がそこに立地していくわけですね。で相当にひどい現場だったみたいなんですね。ですからそこで、食品の中に農薬を入れちゃうなんていうことが起きたらしいんです。起きたと思うんですけども、実はですね、中国産毒餃子事件が起きまして、日本のですね冷凍
食品の売り上げっていうのはボーンと下がるんですよ。で下がるんですけど、この群馬県の事件が起きた時にはもう元に回復してたんですね。で冷凍食品の売り上げ回復してました。でその回復の仕方が非常にいびつなんで私もびっくりしたんですけど、外国産輸入の冷凍食品ばっかし増えていくんです。国産の冷凍食品は全然増えないんです。ボーンと下がって以来全然増えなかった。要するに値段がやっぱり差があるってことなんですね。でそれでやはり国産のああいう企業で労働者に随分仕上げそれがいってしまったみたいで、それでああいう問題が起きたんだなっていうのが分かる。ですから TPP 問題になりますと、こういう問題がですね起きるってことだなっていうのをですねすごく感じたんですけども、あの時ミートホープ事件というのは同時に起きました。中国産毒餃子事件とですねミートホープ事件というのは同時に起きました。でこのミートホープ事件を分析していった時に、これ北海道のミートホープ社っていうところがですね返品になったお肉をですねまた食品添加物加えてきれいにしてまた出荷しちゃうとかですね、ラベルを貼り替えてまた出荷しちゃうという、こういう事件だったんですけども、この事件を追いかけていった時にですね、この中国産毒餃子事件とミートホープ事件、同じ企業が取引先なんですよ。でこれを見てなるほどと思ったんですけど、何しろ40個で380円という安い餃子にですね、で日本の北海道の企業ですね、ミートホープ社で同じ企業から見ますとですね、お前もっと企業努力してもっと安くできないかって話になるわけですよ。いわゆる国産メーカーに対する圧力が働くに決まってるわけですよね。でそうなりますとですね、ミートホープ社何やるかで、言ってみますと残業代払わない、正規雇用を全部非正規に切り替えて、こうやってですね全部いろいろやってって、それでも対応できない。やっぱり言ってますと中国産にはかなわない。じゃあどうするか。それで犯罪にまで行ってしまった、そういうケースだと思うんですね。ですから、言ってみますと安いものがTPP の問題で安いものが日本にやってくると日本の消費者は嬉しいんじゃないっていうふうに言うんですけど、実はそうじゃないんですね。で安いものが来ることによって何が一番問題になるか、日本の企業が荒廃するんです。これに対抗するためでおかしくなってくるんです。これがやはり一番大きな問題だと思っていますね。で、いろいろとありますけれども、もう一つですね、動物の感染症がやっぱり毎年増えてるんですね。でこれは実はグローバル化とともに増え始めた、意外と知られてないんですけれども、2000年3月に口蹄疫が宮崎県で92年ぶりに発生しました。で2001年に日本で初めて BSE の感染源が確認されたんですね。2004年に山口県で鳥インフルエンザが79年ぶりに確認された。で2009年には新型インフルエンザ騒動が起きまして、2010年には宮崎で口蹄疫がまた発生して大被害が出ました。で2013年の秋から豚流行性下痢が流行します。鳥インフルエンザなんか毎年のように発生するようになっちゃったんですね。でこれなんでだろうかっていうことでですね、これもいろいろ調べてみますと、この豚インフルエンザの時にですねすごく感じたんですけども、この豚2009年の新型インフルエンザ騒動の時に、これは発生源が分かっている非常に珍しいケースといいますかね。でこれは先ほど宇都宮さんの話でありましたけども、ナフタ、いわゆる北米自由貿易協定ですね。これでアメリカのスミスフィールドフーズというですね巨大食肉会社ですね、いわゆる多国籍企業、いわゆるビッグ企業ですけども、ここはメキシコに工場を進出させておりまして、でメキシコの労働者を言ってますとすごく安く使ってるわけですけれども、そこの工場があまりにもひどいずさんないわゆる死尿処理だとかですね、そういう、衛生状態があまりにもずさんだったんですね。でここが発生源って言われてます。でこのお肉がですね日本にもやってくるわけでありますけれども、いわゆる米国産としてやってくるわけですね、お肉としてですね。でこれがですね、例えばこの、豚インフルエンザ騒動ですね、日本政府は何やったかといいますと、水際作戦ということでですね、外国旅行者、特にですね北米に旅行したい人に対してですね、厳重
本への侵入を防げってやったわけですよ。でかわいそうに修学旅行で北米に行ってた高校生はですね、成田空港のホテルに缶詰にされちゃいましてですね、あれひどいですね。ホテルドア開けて差し入れなんて言って食べ物なんていうんですかね、ドアをちょっと開けて中に入れるというですね、そんなこと、いわゆるほとんど監獄状態にされてしまったんですね。であんなことやったって意味ないわけですよ。どうしてかって言ったら、食肉はたくさん日本にやってくるわけですよ。でインフルエンザ、ウイルスっていうのは細胞の中のDNA の中に潜り込んじゃうんですね。で潜り込んでじっとしてるわけですよ、しばらく。でこういうの潜伏期間なんてよく言いますけど、潜伏しちゃうわけです。でそれでやがてだんだん騒ぎ出してですね、わーっと増えてですね、周りに広がっていくわけです。でその潜伏している時に冷凍してですね、凍結して日本に来るわけですよ。で日本で解凍すればウイルス騒ぎ出しますよ、また。そうすればインフルエンザバッと広がっちゃうわけですね。こんなことでですね、外国から食肉が大量に来る限りですね、感染症の拡大というのは免れないんです、実は。でこういう問題というのがあるわけですね。でこの特にですね、私はもうアメリカ産牛肉とかアメリカ産食肉の悪口ばっかし言ってるんですけども、アメリカ産は食うなって言ってるんですけども、本当にひどいんですよ。である牛丼屋さん、正確に言うと吉野家さんなんですけども吉野家さんの牛丼がですね、アメリカ産じゃないとダメなんですね。あれね、本当にひどい話でして、アメリカ産の牛肉はBS 日本で止まった時に吉野家が牛丼出せなくなっちゃった。であれなぜか、お分かりのことは多いと思うんですけど、アメリカ産っていうのは部位ごとに売ってくれるもんですから、オーストラリア産1頭丸ごと買わなくちゃいけないんですよ。でところがアメリカ産部位ごとに売ってくれるんで、いわゆる、くず肉といいまして、使い物にならないところは買い集めるわけですね。でこれを接着剤で固めて、でそれで食肉にしているのは合成肉ってやつ。これアメリカ産じゃないと吉野家ダメなんです。でこういうの出してるわけ、ファミリーレストランのビーフステーキとかそういうのがあるわけです。でこのアメリカ産本当に問題でして、このホルモン剤が使われてる。フードインクって映画がありましてね、これの冒頭部分でですね、鶏の養鶏農家が出てくるんですけど、これスミスフィールドフーズとかタイソンフーズといったですね、大手食肉会社がですね、このホルモン剤使えっていうわけですよ。でなぜか、鶏がですね、半分の飼育管で2倍の大きさになるんですよ。冗談じゃないよって。いやそのフードインクの最初に冒頭にそれが出てくるわけですね。半分の2倍の大きさだから骨がついていかなくて、成長がついていかなくてひっくり返るような鶏がたくさんいて、でそういうのも全部トラックに詰め込まれて食肉になっていくっていう、そういう場面が出てくるわけです。でこういうホルモン剤が使われる。で成長ホルモン剤なんですけど、これは私たち食べますとですね、そういう食肉食べますと、私たちの細胞分裂を活性化させてしまうので、がん細胞を活性化するっていうとですね、問題になってるわけですよ、安全性で。だからヨーロッパはですね、アメリカ産牛肉をですね買わない、いわゆる輸入禁止にしてるわけです、このホルモン剤が使われてるから。ところが日本は律儀にも買ってるわけですね。そういうことがある。それから抗生物質がすごくアメリカで多用されている。でこれも非常に問題でして、あれいわゆる抗生物質って成長促進目的なんですね。抗生物質を投与するといわゆる腸内細菌殺しちゃうわけです。腸内細菌って大事なんですよ、これ。人間なんかの免疫細胞の6割が腸内細菌、腸内でできるわけですから、そう考えますとですね、細菌大事なのにですね、その腸内細菌殺しちゃうわけですね。で何のために殺しちゃうかって言ったら、与えた飼料の栄養分を吸収しやすいようにって言うんです。腸内細菌いわゆる繁殖に用いないで牛が全部吸収するので、それで牛の成長が早まるっていうんで、成長促進目的で抗生物質が使われてるわけです。でこういうのがで、その他にもいろいろありますけども、それから大腸菌 O157 の事件が起きました。これもアメリカのこの牛肉の現場が問題だったわけです。大腸菌ですからね、衛生状態の悪さが問題だったわけです。でそうす
すると大腸菌を157、それから抗生物質の場合は耐性菌の問題が深刻化したりするわけです。じゃあその大腸菌 O157 抗生物質耐性菌をどうしたらいいかっていうんで、食肉に放射線照射を認めたわけです。いわゆるバクテリアを殺しちゃいとかですから、そういう放射線照射なんて言いますけど、放射線を当てますとですね、誘導放射能っていうのが生じるんですよ。これが非常に問題でして、放射線当てますとお肉が放射能化するんです。でこれはただ半減期が短いもんですから、ほっとけばすぐなくなるっていうわけでやってるわけですよ。でそういうところです。これその他にもですね、アメリカは今ですね、クローン家畜が流通してますし、遺伝子組み換え食品の家畜製品ですね、家畜もこれから流通しようというわけですね。で、例えばですね、これがクローン牛ですけども、こういうのが流通して、頭の毛見るとそっくりですこれはカナダで開発されました遺伝子組み換え豚です。でこういうのがやはりもうできておりまして、でこれをやっぱりアメリカではもう一部流通してるわけです。で日本では今流通させてないわけです。ですからこういうのも流通させるとか、いろんな問題が起きるわけですね。でそれからアメリカ産トウモロコシで二級流輪される食卓っていうことなんですけど、今トウモロコシっていうのはお米の消費量の2倍なんです、日本では。ですから日本人の主食って今トウモロコシなんです、実は。これは比喩ですけれども、ただ飼料、ほとんど飼料になっておりますけども、日本で使われる場合は。ただアメリカではバイオ燃料に4割がトウモロコシ消費されてまして、ですから慢性的な高値になっておりまして、日本の今畜産農家とか酪農家大変な思いしてるわけですね。でところがですね、この、飼料だけではなくて日本の食卓にはたくさんトウモロコシがですね、日本にはやってきております。その代表が異性化糖と言われるやつなんですね。でいわゆるブドウ糖、果糖、液糖とかですね、言われてる表示されているものなんですけど、今日本ではお砂糖よりも消費量が増えちゃいました、異性化糖の方が。であと加工でんぷんですね、これも食品添加物で非常によく使われておりまして、特に増量剤によく使われているわけですね。でこれがですね、どういうことかで、異性化糖の問題点ってたくさんありまして、特にですね、例えばですね、清涼飲料水、これにものすごく使われてるんですよ、異性化糖。で例えばですね、コカ・コーラってありますでしょ。コカ・コーラの悪口も言いたいんですけどもコカ・コーラって普通の 500ml 瓶でですね、糖、いわゆる糖がどのぐらい入ってるか、57g ぐらい入ってるんですよ。で喫茶店で出てくるいわゆるスティックシュガー、あれ 3g でしょ。あれが普通の 500ml 瓶に19本入ってる。すごい。だから急激ないわゆる血糖値の上昇をもたらしたりとか、こういう今糖尿病をもたらしたりとか、非常に問題が多いんですけども、今もう圧倒的にこの異性化糖が使われて、異性化糖っていうのはお砂糖と違いまして、ブドウ糖と果糖が分かれて液糖の形をしているもんですから、すぐ吸収しちゃうんです。だから影響がすごく大きいんです。お砂糖の場合、ゆっくり消化されていくので影響が遅いんですけど、それで非常に問題なんですけど、今 TPP になりますとどういう問題が起きるかって言いますと、今日本のお砂糖っていうのはですね、関税が大体 300% って言われております。そのぐらいで守られてる。でそれだけじゃないんです。お砂糖とでんぷんっていうのは日本では法律で保護されてまして、農家に助成金が出されるようになっているんです。でそれが全部貿易障壁に当たるって言われてるわけですよ。でこれがなくなりますとどうなるかって言いますと、日本のサトウキビ天才はまず成り立たない、 100% 消えてしまう。でそうするとどういう問題が起きるかっていうと、ほとんどがアメリカ産のトウモロコシ由来の異性化糖によって日本人の甘さが支配されちゃうということになるわけです。でその 93% が遺伝子組み換えなんですね、アメリカ産トウモロコシの。でアメリカ、もしお砂糖を食べたいと思いましたら、アメリカ産天才由来のお砂糖になりますっていう問題が出てくるわけです。
でどうしてかって言いますと、例えばですね、アメリカ産穀物っていうのはミシシッピ川沿いの穀倉地帯でですね取れてニューオーリンズに来るわけで集積されるわけですよ。でニューオーリンズからずっと船でですねパナマ運河通って日本にやってくるわけです。でそうしますと当然のことながら暑いところを通ってきますし、海の上ですから湿気が多い。でほっといたらカビが生えるし腐ったりですね虫が湧いたりするわけです。でそのために船に積むときに農薬をかけながら積むわけです。ですからこういうのはポストハーベスト農薬ってよく言うんですけど、収穫後の農薬ですよね。ですから輸入穀物に農薬っていうのは当たり前なんです。これがそれからもう一つ当たり前なのがありまして、果物ですね。果物で果物の場合、アメリカはですね果物の場合に農薬を塗って輸出しています。グレープフルーツなんかカフェってカテカですよね、輸入でもリンゴとかさくらんぼみんな塗ってるわけですよ、農薬を。でこれは実はですね日本の法律ではですね果物の周りに農薬を塗っちゃいけないんです。でそのためですね日本政府は何をしたか、わざわざですねその果物の周りに塗る農薬をですね、日本はアメリカの51番目の州だから、仕方がないっちゃ仕方がないのかもしれませんけれども、わざわざ配慮しましてね、あれは農薬じゃないんだって言い張ったんです。あれは食品添加物だって言ったんです。ですからあれ今食品添加物になってるんですよ、果物の周りに塗られてる農薬っていうのは。それで輸入されてるんですね。でもですね、実は日本の農薬の制度って結構ちゃんとしてるんです、実は。で残留農薬、輸入される場合の残留農薬の基準っていうのがですね結構厳しくなったんですね。でこれなぜかと言いますと例の中国からの野菜輸入でですねいろんな農薬が検出されまして、社会的に大きな問題になったものですから見直してですねポジティブリスト制というものにしたんですね。でこのポジティブリスト制っていうのは何かと言いますと、いわゆるネガティブリスト制っていうのはですねそのリストに載ってる農薬しか規制の範囲がないわけです。それに対してポジティブリスト制っていうのはそのリストに載っていない農薬に関しても一律規制しようっていうのがポジティブリスト制なんです。でそうしますとですねそのリストに載ってない農薬を一律で残留基準 0.01ppm を適用したんですね。でそしたらこれで一番引っかかったのがアメリカの果物だったんですね。そういうことが起きまして、それでですね今この日本のポジティブリスト制とか残留基準の厳しさがですねアメリカによって叩かれています、実は。でこれをそれから遺伝子組み換え作物なんですけど、今遺伝子組み換え食品っていうのは実は日本人が一番食べてるんですね。データをこういうふうに見ていただくとお分かりですけど、食卓に出回る割合っていうのがですねトウモロコシ 73.6%、 大豆 84.3%、 菜種 89.1%、 綿実 94.1%。今出回ってる遺伝子組み換え作物ってこの4作物なんですけど、何しろですね菜種油を買ってまいりますと約9割が遺伝子組み換えの後でできているわけです。そのぐらいに今なってしまったんですね。でこの遺伝子組み換え作物食品についてですねどういう何が問題が起きてきたかっていうことなんですけど、これまで起きてきた問題っていうのは、食の安全を脅かすことと生物多様性を破壊するということと種子独占をもたらし食料支配をもたらす、この3つの問題が起きてきたんですね。でこれ実はですね今遺伝子組み換え作物には2種類ありまして、作物としては、菜種、大豆、トウモロコシ、綿なんですけど、性質といたしましては殺虫性といいまして作物自体に殺虫毒素を作らせてですね害虫がやってきてそれ作物をかじりますとその殺虫毒素をかじりますから害虫が死ぬという仕組みに作ったわけです。ですからこの作物自体全部殺虫毒素が充満しているわけですでこれ害虫がやってきました。で今何が問題になってるかっていうと殺虫毒素で死なない害虫が増え始めました。これはスーパー害虫っていうそうなんですけどこれがはびこりまして今殺虫剤をいろいろ使わなくちゃいけなくなりましてですね、大変なことになって
もう一つが除草剤耐性といいまして、ラウンドアップのようなですね、除草剤、全部枯らす除草剤に抵抗力を持たせますとですね、その大豆に例えば除草剤耐性をもたらしますとですね、ラウンドアップをかけたときに、植物が全部枯れますので、雑草は全部枯れます。で、大豆は抵抗力を持たせますから、作物だけ生き残るっていうわけですね。で、そうすると手間暇かからない農業になるというのが開発されてきたんですけど、そのラウンドアップをかけても枯れない雑草が増え始めました。で、こういうのはスーパー雑草というのはそうなんですけど、背丈の2倍ぐらいあるこのスーパーバランス雑というですね、非常にたちの悪い雑草が増えちゃう。困ってで、今食の安全も非常に困っております。いろんな問題が起きてるんですけど、2009年にアメリカ環境医学会がポジションペーパーというのを発表しまして、遺伝子組み換え食品で行った動物実験でですね、3つの問題が起きているんですね。で、免疫システムに悪影響がある、それから生殖や出産や影響がある、どうも子孫がですね、非常に少なくなってひ弱になるという傾向が出てますね。それとか下属臓器、いわゆる腎臓とか肝臓を障害するっていう動物実験例が増えている。だからアメリカ環境医学会としては遺伝子組み換え食品の流通をやめるべきだっていうですね、そういう勧告を出してるぐらいなんですね。で、フランスカン大学で行った動物実験でですね、こういうふうに、これはメスのラットに大変大きな影響が出たんですけど、乳がんがすごく大きくなるんですね。で、こういう動物実験例も増えてまいりまして、非常に安全性でも問題になっています。で、最後になりますけども、この種子支配、食料支配が今進んでるって話なんですけど、で、今世界の種子企業トップ10、1位がモンサント、2位がデュポン、3位がシンジェンタなんですけど、で、このベスト3プラス7位のバイエルクロップサイエンスという、これ4社がですね、実は遺伝子組み換え作物開発4大メーカーですから、ベスト3プラス7位で合わせて6割近くがですね、今種子が支配されちゃってですね。で、種子を支配するってことは実は食料を支配することになるんですね。で、先ほど宇都宮さんの方から韓米 FTA の話が出てまいりましたけども、実は韓国はですね、種子企業がですね、ほとんど買収されてしまったんです。で、それでですね、韓国のですね、在来のですね、いわゆる伝統的な品種がですね、次々に失ってしまっているんですね。それで今韓国のですね、農民の方々、特に女性の方が中心になりまして、韓国のやはり伝統的な品種を守る運動というのが進められているんですけども、日本もですね、実はそうなりかねないんですよね。いわゆる日本、やっぱり一番怖いのは日本の種子企業が買収されることなんです。で、それによってですね、日本の種子が企業が買収されますと、日本の農家がですね、自分たちの種子ができない、こういう問題が起きてきてしまうということなんですね。で、遺伝子組み換え食品でどうなるか、表示が、先ほどね、宇都宮さんの話があります。表示が今ターゲットになっています。それから食品としての安全審査が簡略化される可能性。それからこれも貿易障壁に当たるという考え方なんですね。安全審査を厳しくするとですね、貿易障壁に当たる。それから環境影響評価が簡略化される。これもそうなんですね。環境影響評価が厳しいと貿易障壁に当たる。それから種子支配が強まり、多国籍企業による食料支配が、日本の種子企業の買収が進む可能性がある。それから残留農薬の基準が緩和される。こういうようないろんな問題が起きるということが考えられます。ということで、本当に脱グローバル化、私たちの今のやっぱり取り組みというのはですね、日本の農業、漁業、中小企業を守り、生産者、消費者、そして未来の世代を守ることになりますので、ぜひとも皆さんと共にですね、TPP に対してですね、私たちこんなものを認めちゃいけないよということで、取り組んでいきたいと思います。どうもありがとうございます。